はい、こんにちは。はい、テイク2ですね。はい、はい、今日あれですね、はい、この動画を撮る前に、はい、広場のキッチンの、はい、営業許可、はい、営業許可の更新の検査でした。はい、はい、それが無事終わりまして、はい、また、はい、たまみさんの美味しいランチを提供できるということで、はい、よかったです。頑張って片付けしていただいてありがとうございます。昨日スタッフの三宅さんと一緒に断捨離を行いまして、はいはい、主に上田のゴミです。キッチンがとても綺麗になったので、はいはい、また料理教室とかもできますね。できますね、うんうん、で今回、はい、あれでしょ、今回の営業許可で、はい、テイクアウトとかもできるようになったので、ね、はい、許可をいただいたので、なのであのテイクアウト、うん、急いで帰んないととかっていうテイクアウトができるようになりましたので、はい、はい、ということです。なので、はい、4月からはいたまみさんのたまちゃんランチはい、まあ、広場でいつも、ランチを出してくださってるたまみさんのお弁当とかをね、はいはい、4月何日間か、はい、限定何食で、はい、欲しい方はどうぞみたいな、はい、感じで販売しようかなと思ってるので、はい、またどこかで、そうですね、ご案内できればと思います。広場のページとかチェックしていただければ、Facebook ページとか皆さんのブログとか、はい、はい、チェックしてもらえればと思います、はいね、はい、あれ食べれたら嬉しいね、お家でね。そうだね、うん、とかお仕事の合間とかに ねランチとかでお昼ご飯共同しようっていう時に、うん、お弁当とかね、この間お料理教室をしたんですよ、ともみさんの料理教室ね、うん、そう、あの広場でやってる、うんうん、コミュニティで、そうです、ここからF村のに入ってる方限定で、ともみさんの、まあ、見たことない方もいるかもしれませんが、食べたことない方もいるかもしれませんが、はい、食べたことある方はご存知の通り、はい、あの品数が多くて、うん、全部味付けが違くて、そうです、優しい味の、はい、たまみさんの料理はどうやって作られてるのかっていう、はい、秘密を覗き料理教室ね、覗くための、その村民限定ではい、はい、開催したんですが、はい、すごかったですね、うん、あれはちょっとね、たまみさんじゃないと作れないね、うん、まあまあ、あの真似しようと思えばできるけど、まずはなんか、できるかな、なんか料理に対する姿勢がやっぱ素敵だなっていう、そうですね、感じがしましたね。私だったらポイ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 捨ててる野菜の、うん、まあくず、野菜くずと言われてしまうようなところも、うん、全部余すところなく取っといて、うん、でそれを、ね、最後もちり焼きとかにして、うんうん、また美味しいんですよね、もちり焼きね、大好き、うん、私、そのごぼうの皮とか、そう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 、さつまいもの皮とかを使って、うんうん、全部ね、それを捨てずに、うん、なんかなんていうの、コロッケみたいな感じで揚げて焼くのか、焼いて、そうなんです、焼いて、あれ美味しいね。なのでなんかそのね、野菜を全然無駄にしないで作ってるっていう姿勢も素晴らしいですし、うん、もちろん使ってる調味料とか、うん、醤油麹とか塩麹とか、はいはい、ね、っていうのもすごい素敵だなっていうふうに思いましたね、うんうんうん、本当に。だってごぼう嫌いな子も食べてたもんね、うん、食べてるってわかんないんじゃないかなってママが言ってたね、うん、うん、素晴らしいと思いました、うん、お手伝いできるしね、あれだとね、そうで、たまみさんはいつもなんかランチの時にメニューを書いてもらっていいですかっていうふうにお願いする時に、はい、結構時間がかかるんですよね。そうなんですよ、それがなぜだか謎が解けたんですよね。それだからだなっていう、事前にメニューが書けないんだなっていう、事前に準備をしてるのではなくその場に用意したものでさあどうしよう、そうなんですよ、ね、それでいつもあれだけ作ってるからすごいね、すごいですね、うん、だから、うん、
あるものをいかに上手に作って、うん、種類豊富に作るかみたいな。本当です、びっくりね。素晴らしいですね、うん、野菜だけでね、うん、野菜ほんと乳製品とかお肉とか使ってなくて野菜だけなんですけど、あんな種類ね、うん、あそう卵もで頼めばあの小麦粉もなしで米粉とかで作ってくださるので、うん、でもほぼ使ってないね、うん、小麦粉使ってないね、うんうん、そうだからあのアレルギー対応とかも事前に言っていただければ、はい、対応してくださいますし、うん、あの離乳食とかも、うんうん、あの言っていただければ作れますっていう、はい、はい、なのでぜひね、ゼロカフェとかで、今度3月、ね、3月は10日と30日ですね、はい、はい、にありますので、はい、であとはいつになるか分かりませんが、その4月のどこかでお弁当を持ち帰れる日を作りたいと思いますので、はいはいね、楽しみに待っててください。あのご飯食べてたら多分あの母乳いっぱい出ると思います、ね、あのそう、おっぱい飲んでる赤ちゃんを育ててるお母さんにおすすめのお弁当です、っていうかお弁当っていうかご飯です。ああいうご飯を、まあ、毎食あれあんないっぱい作ったら大変ですけど、うん、ああいうご飯を食べてるといいんだなというのが、うん、あの分かると思いますし、味付けとか使ってるものとかも本当にあのお腹に優しいものなので、うん、母乳出してる時って消化力落ちちゃうから、うん、ちょっと消化に重いものを食べるとすぐ詰まっちゃうので、うん、乳腺炎とかね今なかなか受診ができないことが多いので、ね、うん、乳腺炎予防とかにもなりますので、うん、ぜひご飯ね食べに来てください。はい、はいはい、最近多いです。あ、そうですね、はい、あの他が見てもらえ熱出てるから見てもらえないんだけど乳腺炎なんだけどっていう、うん、はい、依頼が多いので、うん、事前にお食事で予防してくださいっていう、はい、はい、ですね、ね、ぜひぜひ、はい、美味しいね、眠くなっちゃうけどね、眠くなりますね、あ、眠くなる、あれが分かったね、あんだけ思いが入ってるんだなっていう確かに食べてもらう人に、なんか美味しく食べてもらうためにとか、ああいうこういうの愛が入ってるお弁当っていうかお食事だから眠くなるんじゃない。手がかかったとは、うん、まさにこのことっていう感じですよね、うん、はい、本当です。あのぜひ、はい、食べてほしいです。はい、はい、そうです ね、 ね、その村のここから F 村の人たち絡みでいろいろ活動が増えてきてる感じはありますね。そうですね、この前も自然派ママの会でお茶会、うんうん、オンラインで初めてやったんですけど、はい、うん、沖縄の人とか参加してくれたり、あとは、まあ、ね、村民の、うん、みすずさんとか、はい、熊本から参戦していただいてそうで、その、去年から一緒に小暮さんがね、うん、あ、えみちゃんが、はい、えみちゃんが言いにくいですもんだ、はい、まあ、個人名出してもわからないかもしれませんがその村に入っていただいている方たちがいい感じでお願いしたことを、うん、なんだ自分の役割としてなんかやって、うんうん、みやさんを商品として、はい、いい感じでできてますね、はい、商品として使ってください。はい、どうでしたか、うん、お茶会やってみて。お茶会あの良かったなと思います。なんか離れてる方ともこうやってつながれるんだなっていうふうにも思いましたし、うん、あとやっぱりこのコロナが始まってから人と直接お話しするとかがあまりね場面としてないけど、育児中って日々日々どうしたらいいんだろうとかこれはどうなってんだろうとか思うじゃないですか、うんうん、それがああいうところでちょっと相談できるっていうのはすごくいいなっていうふうに思ったのと、あと一人でもんもんやってるよりは、うん、ああやって何人かで喋ってるうちに誰かがポッとなんだ解決策じゃないけどアドバイスをくれると、うん、自分の世界観だけじゃないから、うん、なんかこう解決に向かいやすいなっていうのはすごく思いましたね。うん、うんうん、
確かにね、なんかリアルだと、ね、なかなか相談できる環境じゃない状況にいる人もいるかもしれないですね。ね、たまにやるといいのかなっていう、うん、ちょっと思いました、うんうん、私がね、ほんとオンラインがね、苦手なんで、やっていきましょうはい、ということで、ご希望がたくさんあれば、はい、また開催したいと思います、うんうん、まあなんかね、そのミヤさんが命の話、うん、生と、はい、命と生と、はい、生の命と性の話ですね。命と性の話で、はい、なんか宮さんが一方的に話すのもいいかもしれないけど、うん、なんか多分ね、そのお母さんたち、うんうん、それぞれでモヤモヤ抱えてるモヤモヤだったりとか、はい、なんか相談どこにすればいいかわからないけど、うん、解決していきたいみたいな問題を抱えてる人もいると思うから、うんうん、その参加した人たちが質問できるっていう場所もすごい貴重なのかなっていうのは思いましたね、うんうん、リアルでできると一番いいんですけどね、うん、まあ、全然やってもいいですけどね、うちだったらやってるんですけどね。そうそう、うん、うちだとうちを知ってる人じゃないと来ないっていうのがあるので、まあね、まあ、地域に出てやりたいなって言って、うん、ゆみちゃんが、うん、はい、手伝ってくれることになって、ね、ちょっとあの施設がまた使えるようになったらあちこちの施設でやりたいと思いますので、ぜひお近くのなんだ地域センターとかで開催の時は、うん、ぜひお越しください。はい、はい、たまにオンラインやります。はい、はい、うん、ですね、ね、そうだね、良かったですね、この間のね、すごい、うん、そんな感じでしたかね。はい、まあそのね、なんかコミュニティがあるっていうのは結構、うん、まあ、まだまだ、うん、可能性があるし、僕もなんか運営というか、うん、をしてるとはいえ全然まだまだできることはあると思うので、うんうんうん、なんかね、そういう村に入ってるから可能性を広げられるというか、うん、自分の活動が広げられるようなことだし、うん、なんか一般の人たちに向けてやるのは嫌だけど、気の知れた人たちでちょっと練習してみたいとか、ね、はいはい、試してみたいみたいなっていうのをどんどん試せる場所にしていきたいなとは思ってますね、うんうん、本当村の人たちみんないい方なので、うん、あの練習ちょっと練習したいなとか、ドキドキまだするんだなっていう時に、うん、本当にいい反応くれます。そうですね。ぜひ。才能が集まってるし、はいはい、いろんな人がいると思う。うん、本当です、うん、ね。良かった、ね、良かったです。はい。はい、皆さんは3月。はい。はい。どんな1ヶ月に、はい、まずは確定申告です。はい、確定申告頑張りますみたいな感じ終わりそうですか。終わらないです。あ、終わんない、頑張りますって感じ。もう頑張りますしか言えません、はい、僕も全然手つけてないんですけど頑張ります。頑張ります。あの普段の帳簿付けとかだったらすぐ終わるんですけど、今年はちょっとあの大きいものとかいっぱいあったので、はい、その辺がちょっと分かんないので、何回か行ったり来たりしないとだなって思っております。はい、はい、こんな感じでしょうか。でも3月はもう本当確定申告に集中しようと思って、前半はほとんど入れてないです。仕事してください、はい、まあ、でもおかげさまでヒーリングウェーブで、はい、あのたくさんなんだろう、金銭が豊かになってきているみたいなので本当に助かってます。そう本当金銭はねいいと思います、うん、でもお金って今まだ必要じゃないですか、うん、であるって思うと心に余裕が出てくるから無理しなくなるし、うん、無理しなくなると家族にもあまり無理させなくなるし、まあ、ゆるゆるとできるかなって、自分のことに集中できるし、うん、本当に愛と金銭とあとなんだっけ、個人的魅力、個人的魅力とエーテル体、
ヘーテルタイがおすすめなんだって、うん、とかを流すといいらしいんです。でも本当あの新しいアプリに今移行中なんですけど、それができたら音5つずつ時間ごとにこうやってずっと24時間流せるようになるので早く移行したいです。エーテルタイはね、その次元上昇の多分なんていうの、なんていうの、境目みたいな、なんか先生術では言われてるので、そうなんですね。そう、エーテルタイ、そこがクリアリングされれば、うん、次元上昇されるからおすすめなのかな。なのかな。へえ。まあ、キャッチしやすくなる、受け取りやすくなる。ああ、うんうんうん。そうですね。エーテルタイぐらいまでが3次元なんじゃ。うんうんうん、分かんないけど、知らんけど知らんけどね。そうエーテル体はよく流れてきてますね、情報としては。はい、はい、です。こんな感じです、はい、じゃあ確定申告を終わらせて。そうです、申告です。心晴れやかに本当です。後半は多分明るくなってると思う。終わったーとか言って本当深刻です。で春を迎えましょう、はい、毎年あ毎月やればいいんだからこれってなって、だいたい今に3月でしょ、で3月これでしょ、であーって言って4月5月ぐらいまでやるんですけど、そっから先が進まないですどうしたらいいんですかね、あれね。なんで6月からできないかなとかね。やっとしかないですね。習慣化ってすごい大事だなと思います確かに、この日はやるって決めちゃうと。あ、そうなんですよ。だからね、決めました。あのこの手帳になってから毎月あの決めましたので、その日はお休みさせていただきます。誠に勝手ながら。はい、絶対入れません。他の用事を。はい。はい、という。何私の確定申告話。確定申告が深刻な話で。深刻な話っていうタイトルがつきそうです。はい。はいはい、まあ、たまみさんのご飯を食べに来てくださいという、はいはい、癒されたいです。たまみさんのご飯で、はいはい、村人も、ね、あの興味がある方は村人の方も、はい、概要欄に貼ってあると思いますので、はい、そちらから、はいはい、ご参加お待ちしております。はい、はい、別に栃木じゃなくても全然、はい、そうですね、全然、まあ、そのオンラインでできることを見つけて、はい、うん、はい、参加できるのは参加してもらえればなと思いますので、はいはいはい、お願いします、はい、いろんなお得な情報を村人優先に流しておりますので、はい、知りたい方とか、ね、はいはい、ぜひ、はい、そんな感じでしょうか、はい、はい、じゃあ以上になります、はい、ありがとうございました。はい、今日もありがとうございました。